シュリチャンネルです。ルーレオン・ゲレロ知事の指示により、グアムに到着する人の強制隔離ホテルのウィンダムガーデンホテルとサンタフェホテルに40名以上のグアム国防兵と航空兵が配備されました。また知事は今年の解放記念日イベントは中止して代わりに可能な仮装のお祝いを計画しているとしています。米国農務省食品営業サービスによって COVID-19 の影響を受けた世帯に新鮮なリンゴとオレンジ、ジュース、豆、米、缶詰の果物、ソース、マグロ、サーモン、豚肉、牛肉、鶏肉などがピティの配給所で毎週月曜日、水曜日、金曜日の午前7時から午前11時まで配給されています。19日も4日連続して感染者の確認はなく、これまでに154人が感染し、126人が回復しています。事態の一日も早い収束を祈っています。収束したら私はまたグアムに行きます。皆さんもぜひグアムに行ってくださいね。